住人の壁。今回はですね、もう題名先に言いましたけども、阪大生50人 VS 僕ら1人ずつのガチクイズでございます。いやーだーじゃないけど、いや阪大生なマジで受験からは近いから、そっち系の問題出たらめっちゃ強いと思うな。いやそうそう、ね、実際問題こっちの方が圧倒的にガチ濃いし、ガチ濃い、間違い、それはもうまあそう、超絶言う、それかける50ですからね、かける50、パークドラム50人対俺らって、もうあーそれエグいな、ビトレスメンデス50人バーサス俺ら、あーそれエグい、できたらシカゴタイプライダーいるわ、無限ロケットランチャーいるわこの2人多分誰も知らんけどごめんなさい、でも出るかもしれないんで、今ぐらいの今ぐらいのやつ出るかも、出るかも、でも普通に戦っても絶対勝てないんですよね。そりゃそう。なので、はい、今回は一人5問クイズをね用意してるんですが、数問は、私たちに有利なジャンルから出題されます。なるほど。なるほど。はいはいはい、はい、一般常識は一般常識問題が2問ぐらいあるんですけども、はい、それは1問落とせます。なるほど。5問中4問正解すれば我々の勝利。でも我々は基本的に1回間違えたらおしまい。なのでやばいな、かなり慎重に行くんですけども、慎重になりすぎてもいけない。いやそういうことやな、そういうことやな、本当にもやだ。じゃあ俺たちの趣味問題で間違えたら、うん、なんすかその罰ゲーム感急に罰ゲーム、はいはい、3ヶ月その僕たちの大好きなそのジャンルに一切触れられない。なるほど、はい、分かりました。アニメが好きならアニメ見れない、その音楽が好きなら音楽聴けない。松潤の適正温度28度だけは残したいけどクーラーの適正温度28度だけはそれはギリいいよそれはギリギリ、はい、というわけで、じゃあ今からほんまにプライドをかけたガチクイズやっていきたいと思います。はい、はい、メケトパテボオフィス50-50。 お前何してんの、ちょっとメガネが。はい、ということで第一チャレンジャー花尾さんです。お願いします。お願いします。今から、ジャンルを5つ言います。はい、2つは一般常識なんですけど、花尾さんの得意ジャンルその1、はい、バイオハザード4。はい、ありがとうございます。バイオハザード4、ありがとうございます。はい、その2、はい、アニメクラナド。アニメクラナド、ありがとうございます。はい、アニメクラナド、はい、今日絶対見てるやつおるねんなクラナド見たことある人パッと見ねえな。はい、で3つ目が学問量子力学。おこちら量子力学でございます。こちら学問一番見え張っちゃったよね、はい、で4番目と5番目が一般問題ということで、花尾さんジャンルはデンデキデキデキデンデキデキデデンデキ、つこれ。じゃあまず僕一人目なんでね、はい、まあいろいろふざけたい気持ちを抑えつつの、はい、クラウド。はい、よかったよかったふざけるかと思った。しょっぱい量子、量子あの3番手やったら言ってたかもしれんけど1番手なんでね。ということで皆さんいきますよ。はいって書く準備できました。皆さんいきますよ。テレビアニメクラナドにおいてヒロイン古川渚の母親古川さなえはたびたび奇抜かつ独創的なパンを開発します。ではアニメ1期1話でさなえが作ったなごみがコンセプトのパンの中身。はい、おせんべいパン。正解でございます。はい、なごみパン。まずは1、まずはあの色物屋でよ一発ギャグがクリアと、一発ギャグがクリアと、ありがとうございます。いう感じですね。はい、花尾さん、はい、2個目のジャンルお願いいたします。バイオハザード4ですよね。はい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 、あの問題はやっぱ読みたいよね、そこは。第2の壁いきたいと思います。はい、問題。バイオハザード4では金銭の概念が導入され、武器商人から武器アイテムの購入売買武器の改造ができます。ここで使われている通貨の単位は旧スペインの何でしょう。やってくれないでくれ。どうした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 、何だっけ、え何だっけ何だっけ、ちょっと待って、そっちそっちじゃねえだろ、出すのマジで間違いだ。おい、あ、来た、43番さん、43番さん来ました。はいはい、43番の水さん答えをどうぞ。エセタ。エセタですか。エセタです。43番の方、もう一度答え言ってもらっていいですか。すいません。テセタ。ごめんなさい、正解でございます。おーい、おーい、
続いて電眼さんの挑戦です。では電眼さんのお題を発表します。はい、サスケ、嵐、光、はいはいはい、それから一般が丸い丸いと。なるほど。さあどうする。これも嵐は多分女の子答えてくるんよねっていうことで、サスケで了解しました。では問題出します。はい、問題。はい、テレビ番組サスケに出場している人物に関して、兵庫県多古郡播磨町出身でミスターサスケ。はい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 。おお、電眼どっちどっちどっち。いやいや、でも電眼さん735。電眼さんが一番早いです。おー、結構危ねー。まずはね、結構危ねー。まずはね、見ましたけど。すげえ。はい、ミスターサスケやもんな。でもこちら山田勝美さん。でかい。よーし、危ねー。危ねー、これが危ない問題や。これ4人来た、4人来た。735。え、デンダガンド来てる。41番。41番のデンダガンド来てる。東北だよった、まあ、この人が正解してた場合俺正解でもいいけど。確かに。はいはい、では一般は一問間違えてもいいんやんな、はい、そう、そうですね、はい、ってなると逆にな、逆に一般の片方行こうかな。そうですね。はい、じゃあ一般の2の問題。2の問題です。はいはい、問題。はい、パスコラルクトスシネレウス、日本語で袋のある灰色のクマという意味の学名が付けられた、ユーカリを好んで食べる動物。あ、生きてます。これめっちゃ来てる、めっちゃ来てる。 7が多分早いですね。15までは前に来てて、これはお前、これはお前、俺これ分かったぞ。俺これ、おい、僕分かりましたよ。これおい、これは分かったぞ。どこから言ってますよこれ。はい、はい、7番の方、じゃあお答えください。はい、コアラ。正解。オーマイガー、危ない。いや、てか今のは伊沢拓司が言ってたじゃん。そうっすよ、言ってた、言ってた、言ってましたよね。はい、はい、それでは電眼さん、続いてのお題を選んでください。もう企画にもなったし、威厳をかけて嵐。いやー、これ一番間違えられる。これ間違えられるや、これは。はい、では、はい、問題。人気アイドルグループ嵐のリーダー大野智さんは、嵐に仕上がれという番組内で2019年にある免許を取得。はい、おお、すげえ。ええー、めっちゃくるやん。すげえ。え、今誰が1位？センダー。お、よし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 。ネガ選手。すげえ。ですね、こちら。本当だ。船舶免許1級。正解です。おっしゃ、危ねえ。見てた俺それ。すげえ。めっちゃ知ってる人おるくない？え、だって今ヤバくなかった？はい、ヤバくなかった。ドローってきました。ドローってきましたよ。はい。では、レンガさん。はい。続いてのお題を選んでください。ペロブスカイト。正解。よっしゃ、よっしゃ、よっしゃ。すげえ、レンガファイナル。いや、ファイナル、ファイナル。来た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 。はい、では、はい、最後の問題です。はい、問題。数字に関する問題です。200までの整数のうち最大の素数は何？3つ。あっ、すげえ。はいはいはい、答えで、俺でもはいって言ったで。俺13番さん、お答えをどうぞ。199。正解。おー、挑戦者はキムさんでございます。ファイト、ファイト。キムさんの得意するジャンルはこちらです。先、被弾のアリア、解析、パンキョ、パンキョでございます。おお、なるほど、なるほど。あれは、キムさん何に挑戦しますか。いやじゃあやっぱりまずは先で。はいっす。はいはい、では、はい、先に関する問題です。バーさんが社会に浸透した架空の世界を描いた漫画先において、麻雀部の部長のなんか今入って聞こえた。入って、あ、はい、一人いる、はい、一人いる。え、お前終わって、マジで、今言って、お前ヘリカーゼ来た、これヘリカーゼ、こんなかお前ヘパリーゼ。はい、じゃあ4番さん、回答お願いします。リンシャン解雇。残念。おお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 ヘパリーズだ。これ分かる、俺も結構カン好き。おい、俺もアンカン大好き。まあ、果敢な挑戦ありがとうございます。ペッシーズの果敢ね、果敢ね、うまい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 。はい、さ、まあ、ほぼ最初のままなんで、もう一回最初から問題を出たいと思います。はい、マージャンが社会に浸透した架空の世界を描いた漫画サキにおいて、マージャン部部長の武井喜佐は生徒会長に相当する何という役者。はい、いや、もうお前しかおらへん。はい、お前しかおらへん、独断上、まあ、当たり前ですが、
キムさん回答をどうぞ。学生議会長。正解です。よかったよかった。よかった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 。めでたい、めでたい。素晴らしい。お前、俺これ間違ってたら俺お前ぶん殴ってたわ。ぶん殴ってた。今まで何回さっきの話俺はもう耳が2個ができるぐらいやったと思ってるんだはい、では第2の壁、キムさん何しますか。解析学って何やねん。何問題出すん、高校で。だってそれ気になりますよね。だってイプシロンデルタ論法、あの、記述せよみたいな問題しか出せへんでしょ。じゃあ、わらさん、じゃあ、解析いきます。あーよっ、これ、一番見たい勝負、俺。確かに。俺、一番見たい勝負。範囲が気になるところですね。うん。問題いきます。はい。複雑な周期関数や周期信号を単純な形の、はい。うお14番、ケイさん。お願いします。ブーリエ変換。正解！うわぁはい。はい、じゃあ、ケイさんがちょっとダメだったということで、ラストちょっとね、うちのね、クイズ部長。いや、これ、今回一番頑張ってたから。うちのクイズ部長。ええ、頑張ったんですよ。全然、この人ね、昨日から勉強してました。何もやってないです、何もやってないです。何もやってないですよ、何やってないですよ。考えて50人に勝ちたくて勉強してました。何やってるんですか？そんな子知らないじゃないですか。はい。それでは、挑戦者スン君のジャンルを発表したいと思います。一つ目、ずっと真夜中でいいのに。ずっと真夜中でいいのに勉強しといてよ、逆や、要するに。あの、曲やじゃないですか。曲や。二つ目、はい、口癖ですか。ローマ詞。オッケー、オッケー、オッケー。まだマジで。三つ目、化け学。なるほど、なるほど。で、パン曲二つという、なるほど、なるほど、になりますが、頼む。じゃあ、スン選手、ジャンルをお願いします。ローマ詩でお願いします。はい、ローマ詩。じゃあ行きます。頼む。ある文化についての問題です。古代ギリシアの文化の伝統を引き継いで培われ、西欧のルネサンスに多大な影響を与えたとされる。はいはいはい。早押し、早かった。これ負けたら、これ負けたらやばいな。じゃあ行きます。これ負けたら思うんだ。では、39番ハンマーヘッド矢沢さん、お願いします。ヘリニズム文化。残念。多分ね、だってローマ詩じゃないもん、その範囲。続いて、早文順でいくと、スンさん。はい、スン君になりますね。ちょ、問題の復習をちょっと自分の中しますと、ここでギリシャの文化を引き継ぎ、それをヨーロッパに伝えた、はい、文化。マケドニア朝ルネサンス。残念。これさ、スン以外の子もな、入ってやってるよね。確かに。6と50番で。もう一回途中、そこの段階までもう一回問題ですか。もう一回問題読みますね。はい。ある文化についての問題です。文化。古代ギリシア文化の伝統を引き継いで培われ、西欧のルネサンスに多大な影響を与えたとされる。そんなビザンツ文化みたいな簡単な問題じゃないじゃん、絶対。正解だ。ストマヨ、はい、ね、問題いきます。はい、す問題、てれん。通称ズトマヨで知られる音楽ユニットずっと真夜中でいいのにについて、2020年8月5日に、はい、おし、オッケー、おー、すん、はい、ほがらかな皮膚として不服。もう一回お願いします。お前メンタルやられてる。いやでもお前メンタルやられてるよお前。これは関東なんで。そうですね、はい、お願いします。多分そうですね。うん、あ、楽しい。ほがらかな皮膚、うん、どっちだ。皮膚にして服。ファイナルアンサー。いや待って、クリアだ。おい待って、女子が難しい。おい、皮膚として服です。ほがらかな皮膚として不服。いや待って、どっちだ。残念。違うんかい。え、2ですか。いや、じゃあ次でこれ答え言ってもらいましょうか。じゃあ47番の半大のパン屋さん、ご回答お願いします。ほがらかな皮膚とて不服。正解でございます。これは負けだ。
はい、初めての女の子、はい、これは負けました。よかった、よかった、どの道負けてました、これは負けてました、はい、ありがとうございました。